これは中にお湯を入れればそのままコーヒーが出来上がる優れものです。お湯も沸いてきたとこなので入れてみたいと思います。はい、あっという間にコーヒーが出来上がりました。お湯入れるとことか取り逃しました。こんな感じでお湯入れるだけですぐできます。これなかなかヒット商品。ありがとうございます。